皆さんこんにちは。今回はテプラを使った白文字デカールの作り方をご紹介いたします。デカールを作る際に最大のネックとなっていた白文字やメタリック文字、スタンピングリーフを使ってみたり、ホワイトデカールを使ってみたりもしましたが、一色のみのデカール制作ならこの方法が文字もかすれずに一番綺麗に仕上がると感じました。早速まずはデカールを作るために用意するものからご紹介です。用意するものとしては、まずはテプラ本体。今回はテプラプロ SR-MK1 というモデルを使用しています。それからテプラのカートリッジ。カートリッジを選ぶ際は文字の色と互換性に注意です。白文字のデカールを作りたい場合は白文字と記載があるものを選択。テープ幅はお好みですが、僕は 24mm を選択しました。次に配給パーツのクリアデカール TH とタミヤのメタルプライマー。金文字にする場合メタリックなので、なんとなくメタルプライマーを使用していますが、通常のプライマーでも大丈夫だと思います。全部で1万5000円前後で揃えられると思います。それからテプラ専用のデザインをするためのアプリ。こちらは Apple Store、Google Store よりダウンロードし、Bluetooth で端末と接続しておきます。続いてデカールの準備編です。今回使用するテプラのカートリッジは 24mm ですので、吐き出し口の詰まり対策でクリアデカールを 23.5mm と少し小さめにカット。テプラからデカールが排出する際、最初に余白で 10mm ほど印刷されずにカットされて配出されますので、その分を考え長さを決めるといいと思います。カットしたら適当な割り箸などに貼り付け、固定した上でプライマーを吹き付けていきます。10分ほど放置し、プライマーが乾燥したらデカールの裏面を1枚剥いでいきます。カートリッジのテープの薄さに合わせた方がしっかり印刷できるので、デザインナイフで切り込みを入れ、台紙を剥がしていきます。ゆっくりじっくり丁寧にを心がけ剥がしたら、カートリッジ内のテープに貼り付けるための糊代を作っていきます。マスキングテープをカットし、デカールに貼り付け準備完了です。次にカートリッジの準備編です。カートリッジはピンで固定されているので、その部分を徐々に負荷をかけ蓋を開けていきます。一気に開けると部品が飛び出してしまい、復元するのが大変になるので、そーっと開けましょう。蓋を開けると金具がまず外れますので、裏表どちらでついていたか確認した上で取ります。その後テープを外していきます。このテープも向きをしっかり確認し、戻す際スムーズに戻せるようにしておきます。テープを取り出したら、デカールをテープの先端に取り付けていきます。印刷部分が下になるように取り付けです。取り付けたらテープの軸を回し、伸びたテープを再度収納していきます。テープ収納後、吐き出し口のローラーを一旦外し、テープを戻していきます。その後ローラー、金具と順に取り付け、蓋をかぶせて終了です。次にアプリでデザイン編です。アプリを端末にダウンロードし、Bluetooth でつないだら、デザインを書いていきます。ラベル作成より、1から作るを選択。テンプレートをベーシックより、横書きラベルを選択したら、右上の歯車マークの設定より、印刷設定を行います。今回は 24mm のテープなので、24mm に変更。テープ長の箇所も、デフォルトの 51mm では長いので、20mm ほどで設定。設定が完了したら文字を入れていきます。フォントや文字の大きさや幅、文字の方向など自由自在に変更可能ですので、お好みで制作です。
テンプレートの外枠を2本の指で開くと、画面の拡大もできるので、細かい微調整は拡大して調整していきます。調整ができたら、本体の電源が入っていることを確認し、印刷ボタンを押します。印刷音とともにデカールが吐き出されますので、しっかり印刷できているか確認し完了です。最後は応用編と統括です。テプラの特性上、一色のみしかカラーが使えませんが、白文字だけではなく、ゴールドだってシルバーだって印刷可能です。文字の縁取りをしたい場合は、少し大きめの黒文字デカールを作っておき、その上からテプラで作ったデカールを重ねるのがベストではないでしょうか。スタンピングリーフで白文字を作る方法よりも、かすれる事故がなく、しっかり印刷できるので、仕上がりにも影響大。目視で見た際の解像度の高さにびっくりします。テープの最大幅がこのテプラでは 24mm なので、それ以上大きなデカールは制作できませんが、エンブレムなどの文字デカールで24分の1スケールのデカールを作るには十分です。プラモの時間では今後自作デカールを作る際のマストツールになりそう。皆さんもぜひお試しください。今回はここまで。ご視聴いただきありがとうございました。